はい、皆様こんにちは。ボンバーモーセ姫です。本日もご視聴いただきましてありがとうございます。いつもチャンネル登録、高評価、優しいコメント、そしてメンバーシップの加入、どうもありがとうございます。いつも心を込めてリーディングしております。さて今日なんですけれども、はい、東京都知事選挙2024年のこと見ていきたいと思います。まあ、今の小池さんがまだね、告知はされてないですよね。6月の20日なのでまだされていませんが、まあ、あの様子だったら出たいんじゃないかなと思っており、小池さんがまあ再選するかしないか、はい、それを見ていきましょう。はい、図で浄化していきます。今日はルノルマンカードを使って、まあ小池さんのね、再選があるかどうか、まあ、大学のね、詐称問題もあるみたいですし、はい、じゃあ見ていきましょう。さあ、まあ小池さんが、まあ、どうなるかかな今日は。はい、見ていくのいきます。ちょっとカードが重いので置きます。はい、行きましょう。はい、過去のカードはこれはキー、願いが叶うカード、キーが出ました。はい、そして現在です。現在、月、これ人気とかを表すんだけど、まあ、全部ね2枚ずつ出していくので、はい、そして未来ですね。家が出ました。そうね、この家が何を表すのかなっていう感じですね。はい、行きます。まあ、ここアドバイスになります。アドバイス、女性のカード、女性のいわゆる支持者をどれだけ集めれるかってことかな。はい、そしてこちらがまあ小池さんの気持ちとか状況、そしてまあ、右側は、まあ、選挙する、行く人ですね、まあ、有権者の気持ち、そしてどうなるかです。はい、じゃあ小池さんの気持ち、蛇この人もよく蛇が出ますね。はい、そして、まあ、有権者、都民の方のね、はい、気持ちは雲、ね、雲、そうですよね。そして、はい、じゃあ結果のところです。花束、さあ、じゃああと1枚ずつカードを出していきます。過去、おお、過去にこのキーとクロスが出ましたね。これまあもちろんいろいろな読み方できるんですけれども、
新しく新しい都にしたいっていう、もしかしたら使命が過去にはあったかもしれないです。ねえ、全くの嘘つきでしたけどね。過去にはまあそういうね、あったかもしれない。あとそうね、まあいわゆるこうご先祖様とか、なんかそういう人が、まあ小池さんのことをね、こう応援したのかなっていうふうにも思いました。まあ大きな運というか、そういうものが過去はあったかもしれません。はい、そして今は、今リバースで出ましたね。男性のカードが出ていて、男性と月。今、まあ広島のね、市長はこちら都内の方には出馬しないということだったんですけれども、誰か男性の優位な方がなんか現れそうですね。6月の20日に立候補されるんじゃないかな。その方の方に今人気がいってるっていうふうに出ています。まあ広島のね、方のことがこの前までねニュースになってたから、もしかしたらこう都民の方はあの人がいいって思ってるのかもしれない。もしくは他の男性ですね、の方にも票が、流れそうな感じです。そして未来。リングといえ。ねえ、こう、結婚のカードとかね、約束のカードとか、出てるんだけど、さあ、これ、でもいいえ、この方の実家というか、ね、出身どちらでしたかね。ちょっとそこまですいません、私情報がなくて。ちょっと先にカード読みますね。で、アドバイスが、女性とコウノトリ。やっぱり女性の特に、子育て世代とか、とにかく女性の支持をもう集めないと無理ですみたいなのが出てるのかな。はい、そして小池さん。なんかもう自分で今回厳しいって分かってますね。いくらずるい手とか奥の手とかなんか使ってももう今回はもう難しいんじゃないかと。思っていますよ。そして、まあ、投票する側の皆さんは、雲と魚。まあ、小池さんに対して、こうお金の使い方、税収の使い方、あとはもしかしたら裏金問題は自民党なんだけれども。でもまあ自民党だけではないと思うんですよね。そういうお金の問題、お金の使い方でクリアになってないところがある。だから信頼ができないっていうことを言ってるのかな。はい、そして結果。木と花束。花束っていうのは喜びっていう意味があるんですよね。喜びっていう意味があって、今回再選するか。木。まあ、これね、長寿とかね、そういう意味もあるんだけど、少しね、カード自体が、花束はね、とてもいいカードなんだけど、こう弱いなって思っています。
今ね、どなたかの男性が優位でしょ。で、ここがね、すごく読みにくいんですよね。そして花束。ちょっと補助カード見ていきましょう。怒り、熊、本、またここで木が出ましたね。鳥、ちょっとね、どこまで出すかなって感じなんだけど、ワンちゃん。今回再選するかどうかで見たんだけど、この安定のカード、それが出ていて、再選、本、これが他の、ここでね、他の人のカードが出てるんだけど、熊、このね、怒りと熊っていうのがパワーの象徴。それがね、安定して、安定するって出てるので、これもしかしたら、投票を買うみたいな感じ、せこい手を使って、もしかしたら再びこの人のし上がっていくのかなっていう感じがしています。この方が誰かわからないんだけど、今これだけ都民の皆さんがこういうふうに不満に思っているのであれば、ぜひ皆さん投票に行って、その不満をぶちまけてほしいですね。嫌なんだよなとかね、言うだけじゃなくって、ぜひ投票に行ってほしい。投票に行かないと、なんとなくこれは、この男性が、じゃなくて、もしかしたら小池さんが、再びっていう可能性が出てるのかなと。で、キーポイントは、女性。女性がいかに今回投票に行って、このね、安定の未来を変えようというふうに思います。このままね、この人腹黒い嘘つきな、全然ね、実行しなかったこの人でいいと思うのであれば、話は別ですけれども、都民の方もこれだけ不満を持っているのであれば、皆さん選挙に行ってここの未来を変えましょう。この男性が誰かわからないんだけど、この男性を応援したいなと思っています。はい、以上です。また近くなったら、またこの男性のことが分かったら、またリーディングしていきたいと思います。最後まで見ていただきましてありがとうございます。